番大変な時という腹をくくって頑張っているようです。何を言ってるわけ。農務省は牛の堆肥が資材に使える可能性が開けたとして、何やねん。もうすぐご飯だけど。あかん。何もできへんわ。あかん。アメリカとイラクの協力がなければ先は見えないと語りました。バーグダイドのキャンプヒストリーでアメリカ兵の前にイラクでの前進を遂げるにはイラクの治安向上に向けてイラク兵を支援することができ、イラクの実践は困難を極めるが達成可能なミッションだと語りました。イトレー司令官は3年間イラク駐留アメリカ軍司令官を務め、陸軍参謀総長となった刑事が先週、首相に了承を述べて就任しました。イラクでアメリカ軍